はい、どうもこんにちは、りょうじです。今日はなぜ革のシートの張り替えは高いのかについてちょっと説明したいと思います。でこの今緑のこの革はここのところずっと手をかけているシボレーの G1 のシートに使う本革なんですけれど、これがまあちょっといいね題材になるなと思って、これを使って説明したいと思います。で、まあ、なんで革のシートの張り替えは高いんだって話なんですけど、まず第一に材料費が高い。だいたい合皮だと1メートル、そうですね、安いのだと2000円前後ぐらいから買えます。なのでまあ一般的な自動車の乗用車のシート1脚分だと、まあ、頑張って取れば、そうですね、合皮だったら3メーターあれば貼れるかなっていう感じなんですよね。まあ、材料費にしたら最低ラインがだいたい6000円ぐらい、1脚分で、工賃がまあ5万円とか6万円とか、ものによって全然違いますけれど、まあだいたい相場5、6万ぐらいだとすれば、まあ1脚貼ってだいたい6万円から7万円ぐらいっていうのがおそらく相場だと思うんですよ。本革の場合どうなるかっていうと、まず材料費が合皮に比べてすごく高い。本革のその値段の決め方ってこうね、1デシっていう単位で換算するんですよ。でなんでかっていうと、結局牛ってやっぱり生き物なんで、一個ずつの大きさがまちまちで全然違うんですよね。大人の牛でもちっちゃければ取れる皮もちっちゃいし、大きい牛だったら当然大きくなるしっていうことなんですけど、でその1デシっていう単位がこう10センチの四角、10センチ四方の四角、これ 1個でいくらかっていう換算の仕方をします。なので例えば、その皮が100デシだったとして、でこの四角が1個じゃあ、90円だとする、1デシが90円だとすると、その皮1枚は、100デシなんで9000円ってことになるんですよね。まず材料が高いプラス、材料の明確な金額っていうのが見積もりの段階では出ないんですよ。1頭ずつの大きさが違うんで、例えば5枚買って全部が100デシではないんですよね。中には120デシもあれば90デシもいたり150デシもいるかもしれない、大きさはある程度は揃えてはもらえますけど、そこでこう金額にばらつきが出るんで、結果的に5枚買っても想定よりも多い数で来ちゃったっていうのは結構あります。なので概算で見積もりを出す時点で最小から最大までの金額差っていうのが結構出ちゃうのが本革の痛いところです。でさらに、まあ高くなってしまう理由としてその2なんですけど、今ちょうどこのシボレーのバンに使う、革の裁断をしてるんですけれど、これ今欲しい、こうちょっとね長方形目の四角のラインがあるんですけれど、これ奥行きがだいたい70センチで、こっちから向こうの幅で、110センチぐらいのこう四角が欲しくて、今この牛一頭分をこう広げて、この白線書いてこれから切るんですけれど、この牛一頭分今だいたいサイズが、これはどっちかな、お腹から背中の方の幅でだいたい180センチぐらいで、今ちょっと奥行きがなくて広げきれてないんですけど、こっちがまあ頭かお尻かで、こっちが頭かお尻かで、まあ縦の長さですね、これがだいたい多分2メーターないぐらいだと思うんですけれど、もともとそうあった革なんですよ。でちょっと見てもらうと分かるんですけど、ここのライン、これも僕が今切ってしまったとこなんですけど、これなんで切ったかっていうと、こっち側にこう傷がいっぱい入っていて、要はこのサイズの革が取れない、この綺麗に
1面1枚物でこの僕が欲しい 70cm×110cm っていう革のサイズが取れなかったんで、チェックしていって、あ、もうこれ他のにも使えないなって判断したんで切っちゃいました。っていうことは、1等分買ってるんですけれど、およそ3分の1ぐらいは、傷ないしはこういう塗装の、まあ、ちょっと荒れちゃったところがあって使えない革だったってことなんですよ。でこれどういうことかっていうと、牛の革っていうのは生き物だったものにこういった塗装を施して、でなめして柔らかくしてって生成しているものなんで、例えば蚊に刺されちゃった跡とか、あの舐めして引っ張るまで分かんなかったちょっとした傷とかがこの生成していくうちに出てきてしまうんですよね。なのでそういう点々とした傷を、あの革の業者さんっていうのはそこまで細かくチェックして出さないので、10枚買ってそのうちの 2,3 枚は結構傷がついてて、例えば小物用の縫製物しか取れなかったとか、そういうことも結構あります。なので、僕らみたいな内装屋さんっていうのは、シート用の、まあ、特に自動車シートですね、自動車シート、ソファーとか大きいもの貼るときに取り寄せる、本革っていうのは予想プラス 2,3 枚とか多めに取らないと、そういったこう傷が多い革とか使えない革が混じってた場合に、足りなくなってしまう。なので例えば1等分で3万前後の革を発注したとして、必要枚数がじゃあ10枚ギリギリ10枚でいけるかなっていった時に、予備としてまあ2枚ないしは3枚とか多めに取るんですよ。でそれですでに金額がもう10万前後、材料費で、ずれてくる、多くなってくる、それが革の高くなってしまう理由の2つ目なんですよ。で意外とそのことって、まあ、僕も当然この業界入るまでは全く知らなくて、革のシートの張り替えっていうのはなんでそんな高いんだろうって思ってた方なんですけれど、まあ、いざ自分がねそういった仕事をしてみると、あ、もうなるほどなと、これはお金を出していただいて、材料をちょっと多めに取らせてもらわないと、後でね革が足りなくなっちゃったりとか、でまだ国内で扱えるこうカタログに載ってる革ならまだいいんですけれど、海外に発注する場合とか、場合によってはこの色を調色してその車専用に革を作ってもらうっていうこともあるん でそういった場合に、あの特注色で例えば革を作って足りなくなったから次のってなった時に同じ発色にならない可能性もあるので、やっぱり最初の、初回のオーダーの段階で余裕を持って注文しないと色味が合わなくなっちゃったりとか、あと革自体のこうなんていうのかな、素材感が違っちゃったりとかっていうのは、起こりうることなんで、最初の段階できっちり、枚数を確保しておかないと、統一した仕事ができなくなっちゃうっていうのが革なんですよ。で合皮っていうのは、例えば 1m 買おうが 10m 買おうが、素材感っていうのはほとんど一緒です。でごくごくまれに、まあ、工場のそのラインの不具合とかでこう筋入っちゃってたりとか、しぼめが変わっちゃってたりみたいなことはあるんですけど、でも買い直したって金額的にはたかが知れてるんで、合皮は何らそういった心配ないんですけれど、本革はもうとにかくそういう天然素材が相手なんで、もう工場の力とか僕らの技術とかでもどうにもならない、そういう素材的な、不具合で、避けなきゃいけない部分っていうのは結構出てくるので、それがあの本革が高くなってしまう、本革のシート張り替えが高くなってしまう理由の、一つでもあります。本革の、まあ、その高くなってしまう理由のもう一つなんですけれど、まあ、これなんかもそうなんですけれど、例えば、シート用に、本革をじゃあ5等買いましたってなった場合に、さっきも言ったようにこうなんでそこに傷あんだよっていうような場所に傷があったりするんですよ。
なので最初に、5枚もし仕入れたら5枚を全部広げて、傷のチェックをまずします。どこにどういう傷があるかっていうのをチェックしてこう、まあ、マーキングしたりとかして、でその後に構成物のパターンを置いてみて、この場所ならこれが取れるな、この場所ならこれが取れるなっていうチェックをして、で、裁断の準備に入っていくんで、合皮に比べるともう裁断までの、手間が圧倒的にかかります。で1脚2脚のシートならまだいいんですけれど、それが例えばじゃあ車1台分の内装になった時に、だいたい牛をそうですね20頭とか30頭とか買うこともあるんで、20頭30頭分の生牛の牛を全部広げて、まあ検品というかね、その傷のチェックをして、ここならこのパーツがいける、ここならこのパーツがいけるとか、まあロールスとかベントレーとか高級車になってくると、こうわざと1枚をこう大きく取るパターンでシートを作ってるんですよ。であれは日本みたいなこう自動車文化の国だとあんまり分かんないかもしれないですけど、あれは一つのステータスの象徴で、もうそのこう1枚取りのパターンの革のところをもう最上級の革を使うんですよね。一切の傷も擦れも全くない一番綺麗なところをそこに使う。でそれを、まあ、ロールスとかだと、運転手付きの車になるんで、リアシートの入ってすぐの一番いいところにそれを使うっていうのがああいう車のステータスなんで、でその場所をそういった車の場合は30枚40枚買った革の中から探す最高級の場所を、だからもうその検品チェックだけでものすごい工賃がかかるわけですよ。時間もかかるし、本当にもう、こういったライト使ってこうやって当てて、もうこうやってあのゴルファーが芝目を見るじゃないですけど、こう皮目をチェックして、もうここが最高だっていう場所を一枚取るっていうのが、ああいうもう超高級車の、まあ、ステータスなんで、そういった作業をするんですけれど、まあ、そういうことをやっていくと、合皮の時みたいな裁断縫製っていう工程を踏む前までにもとてつもなく工賃がかかってしまうっていうのが本革の、デメリットですね。本革の問い合わせっていうのはよく僕もいただくんですけれど、毎回そういった説明をちゃんとして、ご理解いただくようにはしています。で意外とですね、やっぱり日本は、まあ、海外もそうなのかもしれないですけど、こういったね本革事情を、ご存知じゃないっていう人はすごく多いので、なので、まあ、もし今後本革で張り替えることがあるかもしれない方とかは、まあ、こういったこの動画をね参考にしてもらって、でお店の人と話していただけるとスムーズに話が、進むと思います。であとよく聞くのが、本革と、ビニールレザーはどっちがいいですかっていう、質問は結構いただくんですけれど、一概にどっちがいいとは言えない。デメリットもあるしメリットも当然あるんですけれど、まあ当然金額の面とか使い方とかでどっちがいいっていうのはあるんですけれど、まず簡単に言うと合皮の方がメンテナンスは全然いらないです。全くフリーで、中にはね直射日光に強いのもあるし、雰囲気もね本革にすごい近いものがあったりするんで、コストパフォーマンスっていうのは、合皮の方がいいかなと僕は思います。いい合皮ってやっぱり値段に比例して質感も良くなるんで、で本革はもうまずこう合皮にはない質感で、匂いもちょっとしますね。こうあ革だなっていう匂いとか、こうなんかなんていうのかな、座った時のちょっとこうむぎゅっとした感じとか、そういうのは本革ででしか絶対出ないし、あと乗っていって仮に経年変化とかをした際のこうやれ方というか、それがやっぱり合皮とは全然違いますね。味があるというか、なのでヴィンテージカーのまあちょっとハイダラーな
やつはやっぱり本革で貼るとその時代の雰囲気にもマッチした内装になったりとかするんで、一概にだからどっちがいいっていうんじゃなくて、その車をどういう風に仕立てたいかとか、その車をどういうシチュエーションで使うのかっていうのを、最初に考えてベストな選択するっていう方が、理想だと思いますね。なので今後もしその本革とか、まあ、あと本革じゃないにしてもシート張り替える可能性がある方はぜひこの動画を参考にしていただいて内装屋さんに行ってみてください。